業務スーパーの栗ご飯の素をメスティンで作ってみます。結構栗入ってます。お米1合を水 200cc で30分間水積みです。栗ご飯の素は3合分ですので目分量で3分の1にします。固形燃料を使い切ったのでアルスト使います。もうそろそろ良さそうです。15分ほど蒸らします。美味しそうにできてます。いけるね。